東京オリンピック開催しました。東京2020オリンピック、まあ2020年のだけどね、あれもオリンピックに参戦したいと思います。こんにちは皆さん、久しぶりです、アフロカッカです。今世間で盛り上がっているオリンピック、あれも金メダルを取れるように頑張りたいと思う。何これ、なんかチャレンジ6月25日から9月2日光ってんだけど、あー吉田沙保里さんがいるやん。あすごい、走り幅跳びやろうぜ。ちょっとあの担当競技違う気がするけど、やってくれるっぽいから吉田沙保里さん。 B 連打で助走、連打が速いほどスピードアップ、踏み切りで L を右上に倒す。なるほどね、45度の角度で上に倒すんだ。2回目までに6メートル以上の記録を出すと、3回目に手拍子が発生。拍子をすると少し助走が速くなるので記録更新のチャンス。リズムはプレイヤーの自由。これやりたいアフロカッカの手拍子やりたい。あれ OK、 6メートル頑張ろう。やるぞ。おー、ちょっとボイス吉田沙保里さんじゃなかった今。いいよカッカ、夏なのに暑くないのカッカ、もう世間は夏だよ。 B 連打ね、B 連打、普通に連打してどのぐらい速いの、これ速いのか。で右上ね、右上カッカ右上、はい、あー待っていいんじゃない、どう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 、6メートルいっちゃくれ。あチャレンジした。おいカッカ、4年に一度だぞ、お前4年に一度にライン踏んじゃってんの悲しいぞ。余裕持って飛ぼう、ギリギリで飛ばないで、今回は余裕も、お余裕持って、どう6メートルいっちゃくれ。いや5メートルかな、なになに、またダメだったの、あら、いや喜んでる喜んでる、あ5メートルいったね。あでもちょっと足りなかったねカッカ。でも来い来い、すごい、やっぱ沙保里吉田さんやばい、一人だけ違うんよ。吉田沙保里さんに勝つことはできるのか、あれ。オッケーオッケーオッケー、これで、はい、しょぼい、めちゃくちゃしょぼいやん。6メートル超え、頼むカッカ、沙保里に手拍子をさせてくれ。助走はいいんだよ、ここで右上で、あ、なんか踏んだくね、大丈夫、踏んでない、でも6メートル超えたよ、ははっ、踏んでない踏んでない、頑張って手拍子くるぞ、手拍子、やったーったオリンピックで手拍子をすることだけを、4年に一度の手拍子をしたいんだ、ハールは。待って、2位にまで踊り出てる。手拍子タイム来た、ハールの念願の手拍子タイム、はいはいはい、あ、みんながちょっと、おい、終わった、早い早い早 い、 いや、もう少しさ、手拍子させてよね、カッカー。てか、9メートル飛べるのか、無理じゃねえか。でも、手拍子がついている、セーフんだくれ、ね、セーフんだくない、カッカー。あー、ギリギリだ、マイナス 2? マイナス 2?ダメだ、やっぱ線踏んでるやんか。カッカー喜ぶね、うわなんか悔しいちょっと吉田沙保里さんとボクシングしようぜ。 L が左パンチ、 R が右パンチ、自動でパンチをガード、 R を押せば好きなタイミングでガードも可能、 ZL で左ステップ、 ZR で右ステップ、タイミングが合えば相手のパンチをかわせるがフックのカウンターには注意、ゲージが溜まると L プラス R でスペシャルブローが使える、パンチの種類で威力とゲージの消費量が変わる。そろそろ勝とうカッカー、いいとこ出そう、早いよ、あ、やめてそれ、ちょっと落ち着いて沙保里さん、これガードが大事だ、手ベロ捨ても忘れず、ガードも忘れず、え、これなかなかいい勝負してんじゃね、あ、やられたカッカー、 LR 連続入力、まだ参るのか、立つんだカッカー、大丈夫、痛い、ゆとり出ちゃった、大丈夫、まだ戦えるよ、いやーその両手フリーハンドやめて、もうすぐで L プラス R が使えるカッカー、頑張って、なに、どうしたの、急に冷めたやん、ちょっと、え、どうなったの、どうだ、ステップを踏んで、あ、無駄ステップ、あ、ナイスガード、霊長類最強女子と渡り合えてるとカッカー、あ、やばい、沙保里のターンが、沙保里のターンが止まらない、ちょっとステップしよう、オッケーオッケー、ステップして回り込もう、オッケーオッケー、いいぞいいぞ、カッカーのステップ、ナイスナイスステップ、いや、ここだ、今しかない、ここ引いちゃダメ、ここ絶対攻めるターン、そう、今行け今行け、カッカー L プラス R、 やってやったぞちょっと吉田沙保里をワンドックしたぞ、なんか速くない、蘇生が速いよ、ねえねえねえ、根性の違いこれ、ねえ、これあのボクシングのルール分かんないハール、オッケー、ナイスガード、何、同点、どんな感じ今、ラウンド3、ここで決まるだろう、サイドステップを大事にしていこう、あーダメだカッカー、あーやばい、あーちょっとカッカー、ちょっと疲れちゃった、カッカー大丈夫、ハールが蘇生してやるから、今1、2、3、4、頑張れ、お前はまだ根性あるだろカッカー、よし、よたり拭いて、いくぞ、早い早い早い、あの仕留めに来てる沙保里が、やばいやばい、待って、ピンチャーチャンス、ピンチャーチャンス、部活の顧問に襲われちゃった、カッカー大丈夫、あーもう無理そうじゃんちょっとやばいかも、ま
だけやり合えたのはカッカだからだぞ。頑張ったぞ。なんか終わった瞬間スッて起きるやん。仮病だろ。ララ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 ラ。